しちゃって。そしたらセンターとライトでできるやん。
イヤルするの。それはネットを押さえないけど。力。バキってたよ。すごい。やばい、折れたかと思った。ねえ。
本日はランドスレクリエーションセンターをご利用いただき誠にありがとうございます。ご来園中のお客様にご案内いたします。管理事務所横の常設売店ワンネクウィンズでは揚げたての唐揚げやポテト、ロース直送の北の島産わかめを使用したうどん、そばをご提供しております。地元ならではの味をぜひお楽しみください。その他にも駐車場側多目的ドラムの横に来年とおやつにあんがたっぷり詰まった焼きたての博多のおやつ、天然水を使用したふわふわかき氷、ソフトクリーム、フライドポテトも出店しております。ぜひご利用ください。なお、本日、管理事務所横のフルアイ売店はお休みしております。